私は家族のことがきっかけで特別支援教育を学ぼうと思ったんですけど、先生は何かきっかけはありますか？私は最初高校教師になろうと思ってます。そして実は最初に知り合った生徒が障害のある生徒、障害がある人たちが将来どういう人生歩んでいくのかな、どういう職業についていくのかな、そのことがすごく頭の中にあって一生懸命に勉強し始めたきっかけになってます。今の社会では特別支援教育の重要さというのが言われ始めているんですけど、昔と比べて変わったなって思う点ありますか？誰もがみんなが一緒に暮らせる社会、共生社会っていうことをみんなが目指そうよって思い始めてる社会になってきた。もうなかなかすぐにはそういうふうにはいかないので、世界各地で行われているインクルーシブ教育っていうことについて研究して勉強していかなきゃいけないなって思います。先生はいつもゼミで目になるお話をたくさんしてくれるんですけど、今の学生に伝えたいことはありますか？10年後、20年後、30年後どうなっていくかなって自分自身でも見ていきたいなって思ってるんですけど、今学んでいる、そしてこれから学んでいく皆さんで作っててほしいな、そういう思いで誰一人取り残さない社会になっていくためにも特別支援教育、本当に全員が知ってるよっていう将来になってほしいな、未来になってほしいな、いつも思ってます。